皆さん NFT ってご存知ですか？普段からよく耳にする NFT とは一体何なのでしょうか？それでは解説していきます。NFT とはノンファンジブルトークンの頭文字を取ったもので、日本語で非代替性トークンという意味です。NFT の非代替性とはフリー素材のようなコピーできるようなものとは違い、画家の描いた絵のような絵が利かない唯一無二なものになります。トークンとはブロックチェーン技術を使用して発行した暗号資産の総称のことです。この2点をまとめると NFT とは絵が利かない唯一無二であることをブロックチェーン技術を利用して証明する技術ということになります。そのためデジタル資産の所有者を明確にできるようになる点やデジタル資産の希少性を担保できる点などの注目されるポイントが多々ありますね。NFT は理解が難しい分野でもありますので、コツコツ勉強を重ねて利益獲得のチャンスを逃さないよう準備しておきましょう。